そうだね。そうなれたら夢みたいだね。すげえな。俺なんかなんもないもん。いや、このまま普通に生きて普通に死んでいくんだろうな。そんなことないよ。え？これから何だってできるよ。そうかな。そうだよ。やりたいこともきっと見つかるし、まだまだこれからだよ。そっか、そうだよね。なんか俺って単純だな。藤代浩二です。彼女はいません。趣味はサーフィンです。俺と付き合ってください。うん。さーてそろそろかな。この海さ、朝が綺麗なんだよね。え？このまま見てこうよ。あと10分ぐらいだからさ。嘘。嘘じゃないって。今度見に来てよ。俺が波に乗るとこ。帰らないと。え？今さら門限はないでしょ。私お願い、帰りたい。もうちょっとなんだけどな。どうしたの？ちょっと待ってよ。分かったから送っていくから。ごめん。え？ごめんね。乗って。あとギター。
え？一緒だったの？ああ、今送ったけど。今？うん。おじさんおばさん、カール戻ってる。何なんだよ一体。何すんだよ。あんたカオルを殺す気？え？カオルが死んだらどうしてくれんのよ。死ぬってなんだよ。カオルは病気なの。太陽に当たったら死んじゃうかもしれないの。は？服装はその時のまま？そう。うん。大丈夫だね。大丈夫だ先生。ええ。この程度なら全く問題ありませんよ。よかった。顔や体のどっかになんか違和感はない？そう。じゃあもしなかったらすぐに教えて。じゃあいいですよ。何？何じゃねえだろ。何なんだっけその野郎は。聞いてねえぞそんな話。言ってないもん。お前な。カオルの好きな人？そうなの？